電子レンジに関する雑学。電子レンジは1940年代にレーダー装置の実験中偶然発明された。最初の電子レンジは冷蔵庫サイズだった。金属を電子レンジに入れると火災の危険性がある。電子レンジは水分庫を振動させるため水分が少ない食品は加熱されない。電子レンジで卵をそのまま加熱すると爆発する。電子レンジの加熱は均一ではない。ぶどうを電子レンジに入れると火花が出る。